こんにちは。お元気ですか？今日は11月の5日の水曜日ですね。もうね、最近寒いなっていう感じですよね。秋だっていうよりも、もうそろそろね、冬のことをね、考えなきゃっていう感じになってきましたよね。でも、肌寒くはあるけれども、それでもまだね、過ごしやすい気候かなとは思います。窓を開けてたりとかね、ちょっと外に出てスーパー行ったりとかするとね、金木犀の香りなんかがしててね、なんかいい香りだなぁなんて思ったりするんですけれどもね。ただ金木犀の香りをね、いい香りだなっていう風に思うようになったのって、私多分ここ数年、ここ10年以内ぐらいだと思うんですよね。あの私くらいの年齢、アラフォー以上かなくらいの年齢の人はね、わかると思うんですけれども、金木犀の香りってね、トイレを連想しちゃうんですよね。昭和の時代を生きてた人はわかると思うんですけども、昔はね、トイレの芳香剤かな、洗剤かな、多分芳香剤だと思うんですけども、めっちゃくちゃ金木犀の香りの芳香剤が使われてたんですよね。だから香りをね嗅ぐとトイレの匂いだっていうねのがね、多分脳に刷り込まれちゃってるんですよね。だから決して心地よい香りではなかったんですよね。だからね、私多分2、30代ぐらいまではね、金木犀の香りがすると、なんかそれがね、トイレの芳香剤じゃなくて、外歩いてて本当に金木犀が嗅ぐ嗅かぐわしい嗅ぐってくる匂いだったとしても、なんとなくこうちょっとね、ネガティブなイメージというか感情、ああいい匂いいい香りっていうんじゃなくて、なんかちょっと臭いっていうようなね、感覚がね、なんかオートマチックに出てきちゃうというかねそういうのがあったんですよね。でも時は流れて、芳香剤もね、金木犀以外にいろんなものも出るし、そもそもね、トイレっていうものがね、多分昭和の時代はね、水洗トイレがねまだあの100%とかね、そういう感じじゃなかった時代なんですよね。だからそれもあって、臭い匂いを香りの中でもおそらく匂いが強い金木犀っていう香りで芳香剤っていうのが普及したんだと思うんですけども、もう水洗トイレがもう一般家庭で当たり前になって、全体的にね、そのトイレの衛生度が上がった、もう匂いが減ったっていうね、その昭和時代ではなく、もう平成以降の時代はね、このトイレの芳香剤ももうちょっとなんていうか、そんな強い匂いではなくて、消臭プラスちょっとだけほのかに香りをつけるくらいのね、そういう爽やかな香りに変わっていったかと思うんですよね。だからね、多分このアラフォーよりもっと若い世代の人は別に金木犀の匂い嗅いでもね、あ、金木犀の香りだな、いい香りだなっていう風に感じると思います。ただね、その金木犀の香りがトイレの芳香剤イコールトイレの芳香剤の代名詞ぐらいだった時代から、もうだいぶ長く経ってきて、もう普通にね、金木犀イコールトイレっていうのがね、だんだん薄れてきたここ最近では、私もね、金木犀の香りを嗅いで、あ、金木犀の香りだと思って、もうそれはトイレではなくて、金木犀という植物のね、お花のいい香りなんだっていう認識がするようになって、改めて金木犀の香りをね、感じると、あ、やっぱ金木犀の香りっていい匂いだなっていうような素敵な感情がね、最近は芽生えてくるようになりましたね。うん。なんかね、あとよくね、小説とか漫画とかでもかな、この季節の変わり目の金木犀の香りがなんていうフレーズってね、結構出てくるんですよね。だからそういう意味でもいい印象というかね、そういうのが脳内でね書き換えられたっていう感じはありますね。そうそう。
だからその金木犀の香りっていうのがちょっと季語みたいな感じもあってエモいし、香り自体がねすごくこうはっきりとしてていい匂いっていうのがねこう感じられるので、結構こう金木犀が遠くに生えてたとしても風に乗ってほのかに金木犀の香りってこう香ってきたりとかするじゃないですか。だからそういう意味でもなんかちょっと今の時期、まあそろそろ終わりかもしれないですけど金木犀の香りがするなって思うと感じると、なんていうかちょっとエモい感じがしちゃうっていうのは最近出てきましたでも昔は金木犀の香りがするとちょっと草みたいなね、なんとなくトイレのイメージになってて罪深いですね。あの頃金木犀をねトイレの芳香剤に使いまくってた金木犀に謝れっていう感じですけど、いや誰も悪くないんだけど、なんかそんなことを最近ちょっとね思ったりしてました。私48歳でございますので、私くらいの世代の方はちょっと金木犀イコールトイレっていうのは分かっていただけると思いますはい、そんなことくらいしか喋ることないのかっていう感じなんですけど、最近何してたかなここ数日。そうだな、特別なことは最近はしてなかったですけれども、そうだな、最近はね夜簡単な肩こり解消のヨガをやるのが習慣になってきましたね。もう毎朝簡単な朝ヨガ、もうストレッチみたいなすごい楽な簡単な朝のヨガをね10分ほどやるっていうのはもう習慣になってたんですけれども、そもそも私ヨガ自体そんなに実は好きじゃなくてめんどくせえなっていうのはあったんですけど、ただね体調管理と朝のぼーっとしてる感じでそれをするっていうのはちょっとこう朝のスイッチを入れたりするのにもいろいろ他にもメリットがあるのでね、こう一日中引きこもってるし体も固まっちゃうしっていう意味で、そういう感じで朝ヨガはもうずっと習慣にしてたんですけども、もうねここずっとねもう1年くらい前からかな、肩こりとかがねちょっとひどくって、それずっと悩みではあったんですよ。でどうにか解消しようとね仕事の合間の休憩時間にねこう肩こり解消の立ってできる3分くらいでできるヨガとかね、そういうのをやったりとかねしてたんですけど、どうも習慣化できないっていうのもあって、それで結構こうなんか肩こりの慢性が当たり前になってきて、なんか当たり前になっちゃうともうそれで自分の幸福度が日々数パーセント下がってるのにそれが当たり前って思っちゃうのも良くないし、なんかいろいろ脳内でなんていうのかな、こういろいろこうしようああしようとかいろいろ仕事に関してもねいろいろ考えたりするじゃないですか。そういうパフォーマンスも数パーセント削られてんじゃねえかなっていう気がして、肩こったとかなんかこうちょっと辛いなって思いながら、もう辛いなっていう感覚も忘れつつ頭の中でいろいろ考えたりしてるじゃないですか、仕事のこととかも。そうすると気づかないうちにやっぱりこうパフォーマンスが落ちてるっていうのも良くないし、自分が肩つらいわって思いながらこうでもこうなんていうんだろう、刺すような痛みとかそういうんじゃないから、とりあえず放置しちゃってるというか、放置はしてないんですけど、そうすると結局こう自分が毎日生きてる中で幸せ度合いも数パーセント減ってるじゃないですか。だからこういうのって何気に良くないなと思って、もっと積極的に直していかねばみたいなね、思って、それでとりあえず辛いからできそうなことからっていうことで、仕事の合間の簡単なヨガストレッチと、それはこう3分とかやるのもすらめんどくさいんで10秒とかでもいいからとにかくやるっていうのと、あとは夜寝る前に夜のヨガじゃないな、
いつもお世話になってるヨガのね YouTube B フローの中の肩こり首こりっていうジャンルの再生リストがあるので、そこからねだいたい10分ぐらいのだいたいどれも10分ぐらいなんですけども、でその日の気分でそれを選んで肩こりと首こりとか背中のこりとかね、そういう感じのを選んでやるようになりましたね。それで肩こり首こりはそんなに劇的には良くはなってないんですけども、少しは良くなってきてるかもなっていうふうには思います。ただね、これが全部肩こりがすっきり取れるまで回復するかどうかはちょっとわからないので、ちょっともうちょっと続けてみつつ、いろいろ何か他のことを取り入れつつ、自分の肩とかこの体の感覚がどういうふうに変わるのかっていうのをこうチェックしながらね、この先どうしようかなってやっていきたいなとは思いますね。で、こう肩こり関係のこのヨガとかそういうのをちょこちょこやり始めてちょっと気づいたのは少しね、私可動域はね広くなった感じがします。でもともとね肩こりがなかった頃からもちょっとね肩甲骨の上下の可動域がもうちょっとあったらいいなと思ってたんですけど、それがね少し増えましたね。だから肩こりない時も肩甲骨周りとかの可動域が狭いってほどじゃないんですけど、もうちょっと動けてもいいなっていうくらいなところまで可動域が広がったのは、これはいい傾向なのかなっていうふうにちょっと思いましたね。ちょっと関節の部分がゴキゴキしちゃうっていうのはあるんですけどただね続けることで可動域上がるんだなっていうのは実感できましたね。肩こりねそんな感じでちょっと自分の生活の日々の快適度を上げていきたいなっていうのは思いますね。でその肩こりねずっとデスクワークをしすぎちゃってっていうのも原因であるとは思うんですけども、もしかしてこれ更年期の一環でもあるのかなっていうのももう前から薄々は思ってたんですよね。更年期の一環更年期でねなんやかんやでっていうかホルモンの分泌とかが、減って結果的にそれがなんやかんやで血行不良とかを起こして、それで肩こりになんていうのもよく記事とかでは見るんですけども、あとはそのホルモンの分泌がいろいろ減ったっていうその関連で、その関節の中のね簡単に言うと潤滑油滴みたいなね、そういう液体もちょっと減って肩というか関節がね凝り固まりやすくなるとかね、そういうのもあるらしいので、だからそういうこれもだからそういう意味では更年期の一つでもしかしたら起こっているかもしれないっていうのはあるんですよね。ただ何でもそうなんですけども、体の症状とかね病気の原因とかね、そういうのって私複合的に起こるものっていう風な考えを持ってるんですね。なんていうかあれをずっと食べ続けてからこういう病気になったとか、ずっと運動してなかったからこうなったとか、ずっとこういう姿勢が多かったからこうなったとか、ずっとこういうストレスを受け続けてたからこうなったっていう風にね、原因は一つメインのきっかけになった原因っていうのはもちろん何の症状に対してもあるでしょうけど、何か具合が悪いとか、症状が今までなかったこういう症状が出てしまったとか、そういうのの原因っていうのはいろんな要因のコンボじゃないかなっていうふうに思ってるんですよね。だから私の場合ではそのデスクワークとかパソコンとかをじーっとしてカタカタってやり続けている、そういうのが増えたっていうのと、あとは更年期世代に入ってきてそういうふうに血行不良とか関節の潤滑油的な部分がちょっと悪くなったとか、そういうのとかそういうのが複合的にね
重なってるんじゃないのかなっていうのは思いますね。あとはなんか昔のちょっといろいろ古傷みたいのがね、ちょっと今の単純にね、年齢を重ねたことによって少し出てきている影響もあるとかね、そういうのもあるかもしれないですね。まあ、なのでね、いろいろ自分で試してみて、それでどういう変化があるのかっていうのを観察しながらね、まあいろんな戦略を立てていくっていうかね、じゃあこうしてみよう、ああしてみようっていう風にね、やっていくのがね、いいのかななんて思ったりはしてますね。ただ肩こりと首こりとかはね、特に肩こりね、ちょっとどうにかしなきゃなっていうのは最近思ってるテーマの一つではございます。そうそう、今、更年期っていう話をちょっとしたんですけれども、私、夏の間とかはね、結構、ほてりというかね、熱が体にこもってる感じがあって、それが地味にちょっとうざいというかね、そういう感覚はあったっていう話もしたと思うんですよね。あと、ホットフラッシュっていう、ほど、バーって汗が出るとかそういうのはないんですけども、ちょっとじんわり汗かいたかもみたいなね、そういうのがあったりとかして、これってもしかしてほてりなのかなみたいなね。だからまあ緩やかにというかね、激しく症状は出てないけれども、その更年期のほてりっぽい感覚はあったんですよね。でも季節がね寒くなってきたら、やっぱり全然そういうほてりっていうのを感じなくなってきて、だからおそらく感じてっていうか、ほてりは起きてるのかもしれないけれども、この気温が低くなるともう外気に冷やされてるんで、その症状が出ないレベル、その度合いの問題なのかなっていうふうに思いました。だからね、今の季節とかも外の空気がね、もう冷え冷えしてきてるんでね、ちょっとほてったりとか首周りが熱くなったりとかしても、ちょうど冷やされて不快感を感じないぐらいのレベルのほてりなのかもしれないですね。だからもしかしたら冬はね、昔に比べてネックウォーマーとかをそんなにしなくてもそこまで寒くないっていう感じになるかもしれないなっていうふうに思ってますね。だから下手にね、タートルネックのセーターとかを着るよりも V ネックのセーターとかを着て、それでネックウォーマーとかマフラーとかそういうので体温調節するのがね、きっと心地いいだろうなっていうふうに思ったりとかしましたそうそう、もうほんと冬といえばね、寒さ対策なんですけども、そろそろ今年の冬に備えてね、あったかグッズを揃えたいなっていう風な考えはあります。去年11月の上旬だったかな、12月だったかな、11月かな、動画でもね、島村に行ってきてあったかグッズをね買ってきましたっていう動画をアップしてるんですよね。この腹巻きを買い足したりとか、このあったかいスリッパ買ったりとか、あとはレッグウォーマーですね。めちゃめちゃあったかいレッグウォーマーを買ってきて、それはね本当に大当たりだったんですよね、そのレッグウォーマー。そのレッグウォーマーをするだけでちょっと暖房があんまりいらないかも、いつもより暖房控えめでいいかもっていうぐらいあったかかったんですよね。だからレッグウォーマーすごい気に入ったんで、今年もねまた島村に行って、まあ同じものもしくは同等にあったかそうなものをねもう一本買い揃えてもいいかなっていうふうに思ってますね。だからそのうちねまた島村に行って、なんかあったかグッズをね新調していきたいなっていうふうに思ってます。あとね、去年ねあったかグッズの家電っていうのかな、買おうと思ってたのがあって、私は一人暮らしなんでね、こたつとか置いちゃうとちょっとスペース的に邪魔すぎるので、パネルヒーターとやらをね買いたいなと思ってずっとネットで検索してたんですよね、去年。折りたためるボードみたいなやつで、こたつ
こたつの代わりってわけじゃないんですけど、このパネルのボードの部分からこう熱がこう出て、それで足元とかを温められるみたいなね。でその上にブランケットとかかければちょっとこたつっぽい感じでも使えていいねみたいなそれがこう場所も取らずにこう足元とかを温めてくれていいかなと思ってたんですけど、ちょっといろいろねこうネットで検索してるうちに何がいいのか分かんなくなってきて、そのうちこう真冬になってきて、ああ真冬になってしまったって言ってるうちにもう冬も半分過ぎて、今から買うのってどうなのみたいな感じで結局買わずじまいになっちゃったみたいなね。だから買うなら今のタイミングなんですよね。だから今年もねこのパネルヒーターとか、あとは電気ブランケットとかね、あとは電気湯たんぽもどうなのかなっていう風にちょっと興味を持ってるので、ちょっとねその辺のあったかグッズをね検索して、買うんだったらね早めに買っちゃった方がいいなとは思うんですけど、そんなことを最近は思ってますね。そんな感じで冬がだんだん冬になってくるというかね。あとねこれも冬の風物詩というかね、そんなあれじゃないんですけど、ちょっとズボンがきつくなってきましたね、ここ1週間で1週間できつくなるんですよね、あれねそうそう、なんか1週間前に久々に履いたこうズボンがここ1週間くらい結構ね食欲が出たんで、こうなんとなくこう食べる量がバクバク増えてて、寝る前に食べる習慣もまた戻ってきちゃって、ちょっと食べてたんですけど、そしたらあっという間にねそのズボンがねキッツキツになりましたね。なんですかね、本当に体って1週間でサイズ変われますよねなんかね私昔から思ってたのが、だいたい太るのは2週間で太れるけども、その太った分を痩せるには3ヶ月かかるっていうのがね私の体感的なあれなんですよ。でなんかこう今1週間でジーンズがきつくなったっていうんですけど、なんていうのかな、1週間でも太ってるんですけど、その太ってる感じの体型がしっかりと定着するのがもう2週間。もうこう一時的にちょっと腹が出たとかじゃなくて、もう定着するっていうのが2週間でがっちり定着する感じがするんですよね。でうわー太っちまったわーと思って、それを痩せようとしてちょっと食事をねおやつとかね甘いものとかそういうのを減らして、ちゃんとしたものを食べて、カロリーもなんとなく自分でこう管理したりとか、食べるものとか食べるタイミングとかね、そういうのをちょっといろいろ考えて、で運動とかもしてっていう風にすると、その2週間で太った分を戻すのに3ヶ月かかるっていうのがね昔からの私の体感なんですね。でももしかしたらね今年齢的にちょっと上がってきちゃったから、その3ヶ月で戻せないかも。昔はね結構それ運動とかも入れての3ヶ月だったんですけど、42、3くらいからかな、運動しても痩せないっていうね体質になったので悲しいことに。だからね食事をきちんとね、制限ってほどじゃないですけど、余計なカロリーを取らない、お菓子とかね寝る前のラーメンとかね、そういうのをして適度に過ごすっていうねそうだ、私もともとこうちょっと減量をする時でも食事はカロリーそんなに減らしてないんですよね。余分なお菓子とかそういうのは食べないようにはするんですけども、食事はきっちりがっつり食べて運動することによって減らしていくっていうやり方だったんですけどね、それが多分ね今の年齢ではもう効かなくなってきたかなっていうのは感じておりますはい、そんな感じでございましたはい、本当に寒くなってきてね、なんかまた悪いインフルエンザが流行ってるとかね、そういうのもあるみたいなので、皆さんどうぞお気をつけください。
こう急に寒くなってきたこの季節の変わり目っていうのはね、こう自律神経も乱れてきて、でまだこの寒さ、急な寒さっていうのにね、体もまだ対応してない時期でございますので、風邪菌とかね、ウイルスとかにねつけ込まれる隙が出やすい時期でもございますのではい、無理をせず、あったかいコーヒーでも飲んで、コーヒーっていうかね、コーヒーでほっとして、なんか口がめちゃめちゃ回ってないんですけど、なんかちょっと着地点もちょっとよくわかんないんですけど、そんな感じで、そんな感じですね。ということでございました。それではまた。